あ、骨食われてる。わあ、犬が来た。なんだそれ、生かした攻撃。すべてのモンスター滑るを、彼のことは誰もが大好き。見ろ、流しを高くして、高すぎるだろ。ちょっとダサいかな。なんだと、その顔面白い。レア番号をゲットした。なんかサンズに最後に会いたかったな。いるじゃんだよね、なんかプリンスみたいなこと言ってた。プリンスじゃないけ。はい、続きやっていきましょう。でですね、ちょっと報告がありまして、時間がここが減ってると思うんですけど、録画ミスでね、この先ちょっとだけやったところがね、ちょっとだけやったところなんだけど、飛んじゃって、録画データが飛んじゃって、もう口頭で保管しようかなと思ったんですけど、まあ、ちょっといいシーンだったのでまた一からやってきました。まあでもいろいろ進み方分かってたからパパッと来れました。ここまではちゃんと一匹も倒さずにここまで来てるので、多分変わらない感じになってるんじゃないかなと。アイテムだけちょっと変わってるかもしれませんという感じでやっていきましょう。でですね、あ、そうだった。ここはこの後にね、結構大事な、そう、ここ、これがね、このシーンですね。アンダイン隊長、今日の任務の報告に来ました。パピルスとね、アンダインのシーンがね、あったんですよね。で、戦ったのかって？もちろん戦いました。捕らえたのかって？その頑張ったけど逃げられちゃって、人間の魂を取りに行く隊長がで、パピルスがかばってくれるんだよな。やっぱいいやつ、全力で手伝います。うわっ、で、ここでバレるっていう、このシーン怖いな。やめて。アンダイン怖えんだよな。今までのさ、あの出てきた犬みたいな感じでさ、あ、なんだかな。うわ、急いでたっけ、ズルク。注目されたくねえよ。アンダインが悪いやつぶっ飛ばすとこ見に行こう。まあ、人間はね、この世界だと敵みたいな感じだからな。で、この辺セーブポイントがあるんだけど、セーブすんの怖いな、ちょっと。まあ、録画ミスばかりはもうしょうがないよな。ふとした振動でソフトが止まったりするとね、取れなかったりするから。で、この花は4つつなげると、開く。まあ、ぷよぷよですね。ぷよぷよタイプ。アーロンが筋肉をピクピクさせて現れた。だいたい10分20分ぐらいかな、俺が先を知ってるの。アーロンはね、戦った。下の看板はね、特に何もなかったはず。まあ、さささっと行きましょう。さささっとね、あの鈴みたいなやつを、お、もしもし、パピルスです。どうして番号が分かったかって、そうなんだよね。パピルスの番号聞いたけど、まだパピルスに番号を教えてないもんな。そんなの簡単だ。1から順にボタンを押していって。いただその方、それもう、めちゃくちゃいろんな人と話したってことでしょ。聞いてるんだけどね。汚い包帯を身につけているのを見たって、その友達が言うんだ。ほんと？汚い包帯を身につけている。ルーノ。はい。身につけてるんだな。オッケー。あとは任せて。じゃあまたね。包帯、身につけてるね。装備変わっちゃってるからちょっと弱いんだよな。遠い昔、モンスターたちには夜空の星に願い事をする習慣があった。心を込めて願いは叶うと言われていた。だけど今はいくら見上げたって天井に光る石しか見えない。地下にいるから星が見れないんだよな。こいつらにん、あの、人参みたいな感じで。ああ、強い！え、やば。やばい。
装備が弱いな。バタースコッチパイ。ああ、取っとけばよかったかな。バタースコッチパイって、最初に作ってもらったやつだ。こんなにたくさんの人がお願いしてるんだから、叶わないはずがないよ。王様がちゃんと証明してくれるって。だからね、お姉ちゃんも早くお願い事して。いつか妹と一緒に本物のお星様を見れますように。だから、姉妹でね、ここにいたんだろうね。今週の運勢は先週と同じ。星、変わんねえからな。星見えないから。でね、これを、ここに壁を調べてっていう、この望遠鏡があって、ここを調べると出てくると。古代の文字。なんとか解読できそう。頭いいな、ソラル。人間とモンスターの戦争史。人間はなぜモンスターを襲ったのか。彼らには脅威など存在しないかに思われた。人間は圧倒的な強さを持つ。全モンスターの魂を集結して、ようやく一人の人間の魂に匹敵するほど、その力の差は歴然としている。全員のモンスターの力を合わせて、やっと一人分なんだよな。人間にも弱点がある。その弱点には皮肉にも彼らの魂の強さが関係している。人間の魂は死後も肉体を離れ存在し続けることが可能。このため人間を倒したモンスターはその魂を奪うことができる。モンスターが人間の魂を取り込めば底知れぬ力を持つ恐ろしい怪物となる。でもそんなに力の差があるんだったらさ、人間倒せなさそうだけど、どうなんだろう。そして今更ながらさっきのところの音楽めっちゃいいよな。で、ここのシーンね。ここのシーンを見せたくてやり直した。さっきのシーンとここのシーン。アンダインとね、戦闘ってか、まあアンダインに襲われるシーンあるんだよね。基本的にはまっすぐ進んでれば当たんないはず。あっ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。結構あわーっち、危ねえな。アンダイン横歩きが早い。逃げ切ったか。逃げろ逃げろ、なぜ止まる。アンダイン顔怖え。ああー、ズルックが。お前ここにもいたのかよ。野生のポケモンか、お前は。あ、バレなかった。でね、あいつ死んだかと思ったけど、生きてた。よかった。この辺までかな、俺がさっき見たの。もう絶対顔洗わないもんね。よく無事だったな、お前。一番強いのこいつなんじゃないか。もしくはアンダインがそもそも攻撃する気がなかったか。でも槍投げてたもんな。このチーズは長い間放置されたため、魔法のクリスタルに包まれている。テーブルにくっついて取れない。琥珀みたいになってるってことだよね。ここでセーブしちゃったんだよな。いやー、お、アンダインだ。オイラの望遠鏡ビジネスを始めてみたよ。5000ゴールド。お友達料金でタダでいいぜ。どうする？まあ見ようぜ。なんだこれ、真っ赤で何も見えない。これなんだろう、なんでだろう。すがれてんのかな、アンダインの手。アンダインの手全額返金。いや、もらってないからな。武器があるけど防具がないんだよな。防具欲しいな。相変わらず客足伸びないね。アイスクリーム屋さん、パンチカード。ナイスクリーム1つお買い上げいただくたびに、その箱からカード1枚プレゼント。カードが3枚貯まったらナイスクリーム1つと交換できる。なんかさ、こういうのってさ、服屋さんとかでもあるじゃん。でもさ、全部貯めんのめちゃくちゃきついじゃん。全部貯まる前にカードなくすんだよね。だからあなたは欲しいの違うよ。だからさ、基本的になんかポイントカードとか会員カードみたいなの作りますかって言われても作んない。大体ヨトバシのカードぐらいしか持ってないわ。
そう、あ、これ見たな、さっき。バレーシューズ。この辺までだったと思うんだけどな。この先見た記憶がない。で、包帯しか防具ないんだよな。包帯、防具あったら買わなきゃな、次。なんだなんだ？願い事？あ、願い事か。これ右あんのかな？下来ちゃったけど、右は。お風呂に浮かべるやつ。でもこっちになんもないね。こっちかな？プルルルル。もしもし、パピルスです。さっき貴様がどんな格好してるか聞いたでしょ。それを知りたがってた友達はね、貴様に殺人願望を抱いてるんだ。怖えな。アンダインだろ、絶対。彼女にはちゃんと伝えておいてよ。アンダイン、女なんだよな。男っぽい名前なのにね。貴様は汚い包帯を身につけるって裏切るな、お前。あんないかにも怪しい質問されたら、普通は着替えるでしょ。貴様はとてもお利口さんだから。いやいや、ないんだって他の防具だから、さっきから言ってんじゃん。まあ、逃げ切れたから OK。でも、アンダインが女っていうのかなり衝撃。だって緑がない。取れた。よし。あと大丈夫かな。あ、食らっちゃった。やばい。ゴム食らう。やばい。 OKOKOK。 お金貯まってきてるな。バビコはね、買っといたわ、さっき。そんなことないよ、大丈夫、わからない。笑わない、約束する。あー、願い事か。願い事、僕の願い事なんて面白くないよ、みたいな。人間の魂を奪う我々モンスターの力、人間たちはこれを恐れた。それで人間はモンスターを倒したのかな。やばい、くしゃみ出る。ああ、イカの手が。なんだこいつ、スプラトゥーンか。なんだこの、俺でも描けそうな、小学生が描いたみたいな。顔やべえ、顔やべえ。オニオさんだお。オニオンさんって呼んでよ。なになに？あ、行っていいの？ついてきてない？ウォーターフェルは初めて、ここは、ここウォーターフェルって言うんだ。オニオンさんも大好きだお。お気に入りだお。野郎みたいだな。最近水がどんどん減ってきてるお。だからずっとしゃがんでないと頭が出ちゃう。あ、そうなんだ。水たくさんあるように見えるけど、人の多い水族館で生活するなんて真っ平だお。やっぱり水族館にいる魚って嫌なのかな。でも気づいてなさそうだよな、水族館以外の世界あること。水族館は満員だ。住みたくても無理だ。本当は住みたいんだこいつも。体でかいからな。相当でかい水槽じゃないと。でもやっぱこいつもアンダイン好きみたいだね。じゃあまたねー。いいやつだったな。なんだろうここ。シャイレーン、攻撃力高い。オンチ、地獄の歌声を披露する勇気がない。しれしれしみしみ。よくわかんないやつだったな。ピアノだ、弾いてみる。はい。ドレミファソ。回廊の奥に響く不気味な調べ、共に奏でよ。最初の8音。なんかをここで弾けばいいのかな。人間にはこれに対抗する手段はない。彼らは我々の魂を奪うことはできない。モンスターが死ぬとその魂は直ちに消滅する。また生きたモンスターから魂を奪うには途方もない力が必要となる。ただし一つだけ例外がある。ボスモンスターと呼ばれる特殊なモンスター。なんか、めたいな。ボスモンスターの魂は強く、死後もすぐには消えない。わずかな時間だがその場に留まり続ける。モンスターを倒すルートだったらさ、もしかしたらモンスター、ボスモンスター倒したらさ、その魂を奪ってレベルアップしたのかな。足のあたりは濡れてない。一本どうぞ。一本くれんだ、借りよう。あいつに傘さしてあげよう。はい、傘をさしてあげた。お、これか。たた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 かな。弾けばいいのかな、多分。ここって聞いたっけ。北の間には大いなる財宝が眠る。
来たな。待って。本当。たたた。ん？たたた。たたたた。た。お、いけたー。お。伝説の宝だ。どうする？取る？取らない。へえ、まあ、取るよ。